1964年9月、第15回コロンビア全国歌謡コンクールで優勝すると、1965年6月には、松山まさる名義で、ファーストシングル、新宿駅から信濃路の果てで、歌手デビューを果たされた五木ひろしさん。そんな五木さんの生い立ち、借金、現在などについて調べてみました。五木さんは、1948年3月14日生まれ、福井県三方郡美浜町のご出身、京都府生まれ。五木さんのお父さんは、韓国系の鉱山技師だったそうで、鉱脈を追って家族で各地を転々とされている中、1948年、京都で五木さんが誕生します。そして、五木さんが幼稚園の時には三重県鳥羽市に移り、小学2年生の時には福井県美浜町に移られると、そこで、お父さんは技師を辞め、建築用石材を扱う会社を起こされるのですが、五木さんが小学校5年生の時、家を出て行ってしまい、両親は離婚。それ以来、幼い五木さんと他の兄弟姉妹は、お母さんに女手一つで育てられたのでした。五木さんは、4人兄弟の末っ子で、お姉さんが2人、お兄さんが1人いらっしゃいます。そんな五木さんは、歌が好きだったお父さんの影響で、幼い頃から歌を歌うのが好きで、小学校へ入学した頃にはすでに、将来は歌手になる、と周りの友達に宣言。さらに、小学校時代には、映画の撮影で福井県美浜町を訪れた美空ひばりさんを見て、美空さんに憧れ、一層歌手になる、という気持ちを強くされると、1963年3月、中学卒業の翌日、一番上のお姉さんを頼って、単身京都に移られ、関西音楽学院に入学。約1年後の1964年5月には、作曲家の上原玄斗さんを紹介されると、プロの歌手を目指すべく上京し、上原さんの内弟子となられたのでした。1964年9月には、第15回コロンビア全国歌謡コンクールで、見事優勝し、コロンビアの専属歌手となられると、翌年の1965年6月には、松山まさる名義で、ファーストシングル、新宿駅から信濃路の果て上原さん作曲で、歌手デビューされるのですが、同年8月、これからという時に師匠の上原さんが、避暑地に向かう車中、心筋梗塞で急死。後ろ盾を失った五木さんは、1965年11月、母とこの道。1966年2月、お月見踊り。3月、働きながら学ぶ友。と、立て続けにシングルを発表するも、どれもパッとせず。1967年には、再起を図るため、日本グラムフォンへ移籍されたのでした。ちなみに、五木さんはもともと韓国人で、出生名は李和夫だったのですが、後に日本へ帰化して日本国籍を取得し、本名を松山和夫と変更されています。また、五木ひろしの芸名は、作詞家の山口洋子さんが、いい月を拾おうという語呂の良さから名付けられたそうですが、それまでは、松山まさる、一条栄一、三谷健、中川淳、と、数多くの芸名に変更されていました。演歌界の大御所である五木ひろしさん。年収は一体いくら稼いでいるんでしょうか。調べてみたところ、五木ひろしさんの推定年収は3億円だそうです。収入の柱の一つは CD やカラオケの印税です。CD が売れるたびに収入が入ってくるのはもちろん、カラオケなどでカラオケ客が五木ひろしさんの歌を歌えば歌うほど、五木ひろしさんの懐にお金が入ってくるんですね。もう一つ大きい収入源は、テレビ出演やコンサートや巡業です。五木ひろしさんのレベルになれば、ギャラもものすごいでしょうし、コンサートや巡業は満員でしょう。五木ひろしさんは芸能界の借金王だと言われています。その原因は、目覚ましい活躍を見せる一方で五木ひろしが20億円もの借金を抱えるようになりました。その原因は事務所の経営を親族に任せたことにあります。演歌歌手として数多くのヒット曲を飛ばし莫大な額を稼いでいた五木ひろしですが、親族による使い込みと放漫経営の結果として、20億の借金を背負うこととなりました。なんと、20億円もの借金を背負うことになった五木ひろしさん。しかし、長い年月をかけて借金を返済します。五木ひろしさんの借金の話も衝撃でしたが、その他にも五木ひろしさんのお金の使い方は話題になっています。東京都の田園調布には、五木ひろしさんの7億円の豪邸が建っています。それに加えて、五木ひろしさんの結婚式の費用は5億円だったそうです。個人的には結婚式の費用が5億円だったのには一番驚きましたね。
だって結婚式なんて一瞬で終わりますし、後に残りませんからね。それに対して5億円も払うなんて、ちょっと理解できませんね。演歌界の方は高収入でお金の使い方が派手な方が多い気がしますね。五木さんは、1989年5月、40歳の時、11歳年下の女優、和幸布子さんと結婚されています。お二人は、舞台での共演で知り合われると、五木さんが和さんに一目惚れし、もうアタックの末の交際を経て、結婚されているのですが、なんと、その結婚の費用は5億円。11メートルも高さがあるウェディングケーキに、クレーン撮影。全国放送と、当時、大きな話題となりました。そして、現在も、五木さんは、お休みの日は奥さんと一日一緒に過ごすほか、お昼ご飯は奥さんの愛妻弁当、仕事で地方に泊まりがけで行った時には、必ず毎日奥さんに電話されるなど、今でも奥さんにベタ惚れとのことです。ちなみに、結婚後、和さんは芸能界を引退して家庭に入られると、3人のお子さんを出産されています。まず、1990年誕生の長男の松山大輔さんは、2015年にニューヨークに留学され、現在はユニバーサルミュージックグループの香港支店で勤務していると言われています。次に、1992年誕生の次男の松山のどかまさんは、幼い頃から絵を描くことが好きだったそうで、高校2年生の時には、芸術の本場イギリスに留学。その後、ロンドンの芸術大学に進学し、2015年に卒業して帰国すると、絵の制作に専念し、2017年には、東京都内で初の個展を開催されています。虎、クジャク、フクロウなどの野生動物などを、アクリル画でダイナミックに描かれています。カズマさんは、個展の初日の取材で画家になった経緯を、父は子供の頃から僕の絵を褒めてくれました。と明かされると、息子の晴れ舞台に駆けつけた五木さんも、よく描けているなと思う、と、細い目をさらに細めておられました。そして、1995年誕生の長女の松山加奈子さんは、2011年、16歳の時に、映画、ハリー・ポッターと死の秘宝パート2の試写会に、五木さんと一緒に登場し、話題となったのですが、その後、青山学院大学を卒業されたようですが、現在、何のお仕事をされているのかはわかりませんでした。ところで、五木さんは、2019年3月、2013年10月から、5年間勤められた BS の歌番組、日本の名曲人生、歌があるの司会を、降板されているのですが、五木さんにとっては、初めての大型番組のレギュラー出演だったそうで、この番組は各 BS で次々と歌番組が誕生するきっかけになった。歌謡史の新たな幕を開いたと思う。最初は単発番組だったので、まさかレギュラーになるとは。でも、引き受けた以上、精一杯やってきた、と語っておられます。また、すでに70歳を回る高齢にもかかわらず、司会は卒業しても、歌手としてはまだまだ現役なので、よろしく、と、健在ぶりをアピールされていました。これからもお体を大切に、末永く、その素晴らしい歌声を、聞かせてほしいものです。最後までご視聴いただき、ありがとうございました。何かございましたらコメントください。よかったら高評価とチャンネル登録もよろしくお願いします。ではまた次回でお会いしましょう。